はい、ご視聴ありがとうございます。ハレリアの大久保です。ご視聴ありがとうございます。おかゆし見てるか困ったになりました。第63回FKG 対戦バラエティエアコンバットということで、恒例の組み合わせですけど、ネタから食らってくるとね、この組み合わせになるっていう。そうなんですよ。なんで、この組み合わせ見たら、コメント欄に何が見たいみたいなね、ネタを欲しい。そうそうです、ね。え、じゃあ、人何やんの次はね、ラブニカ。ラブニカ。はい。要は多色ですよ。要は多色。ということは、もうね、俺たちが集まったということは、当然多色ではなく、なく、単色ですよね。やったー単色だったーそして、俺がスタンダード。やばいね。やばいね。一番ね、真っ当な道にね、生まれることになった。ゼロターンキルとか、そういうことばっかやってるから、ね。まあでも、ラブニカもね、多色環境で推奨されてはいるけど、やっぱり単色のカード、結構いろいろ強いカードがありますよね。そうですね。例えば、何が強いと思います？僕が今、やっぱり一番好きなのは、警護される。ロクソン。ロクソン。通称ガボニー。ガボニー。ガボニー。ベナリアの軍司令とか、うん、今、白炭とかで来るのがね、ちょっと。おエイトロードみたいな感じ。まあこれ全部松川さんの記事に書いてあった他には4マナ66のね、そうそうそう、無効費の能力付きっつって、そう、緑色のね、下のタイなんそうそうそう俺らおっさんだから何でも昔のカードが取り出してっていうっていうとやっぱりやっぱね、昔のカードといったら、ね、やっぱ赤はね、そうブロービーとかピーターサイトがあるからねいつまでたってもカード名を覚えられないからね。危険因子と、実験の狂乱、実験の狂乱、実験の狂乱地味にね、単色デッキも結構強化されてて、うん、MOPTQ とかでも赤タンが勝っていたりとか、なんでね、まあ、ラブニカが出たからといって無理に多色をせずにね、そうそうそう、まあ、俺たちのね、時代に逆行していく逆行してそうドミネイヤーぐらいで単色組んでたんだなみたいな人もまだまだいける環境だってことね。で、早速やっていきましょう。早速やっていきましょう。よろしくお願いします。じゃあ、はい、行きます。君が先行でいいんじゃないか。はい、はい、じゃあ先行まいります。はい、一応ね、一旦目から動き出せるハンドが僕もこういう感じのハンド、こういう感じのハンドです。はい、じゃあ、はい、始めましょう。はい、お願いします。これですよ、これ。わー、やっぱり、一旦目にクリーチャーを横向きに出す。横向きに出す。これがいいんだよ、この疾走感。そう、しかもこいつも相当ね、社会不適合者みたいな言い方。やはり。はい。擬人化した俺だから。はい、それでは、軍団の上陸。お。はい、出てきた時に救急席。ライフリンクの救急席。強い。どうぞ。おやおや。風向きが。風向きが。風向きが。でもこの風少し泣いてます。はい。5。5。お、5か。はい。まだ2位とか出てくるかもしれん。いけー、マクナム。まあ一応泣きます。はい。いけー、ソニック。どうぞ。おやおやおや。一応泣いてみる。泣いてみる。まあ、ターンもらってからでいい。はい。こう、はい、こいつがね、硬いんだよ。硬いんだよね。4点払ってしまうという心意気が。俺はね、赤いからね、デッキが、うん、こいつが4点火力に変わるんだよ。確かに。ほら、おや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 どうするやサック。じゃあ払いますか。いや、カバーカバー15。そして、攻撃マグナム。そう、これ、これ、ソニックだ。ソニックだ、いけ16 4点なんで、16ですね。はい、強い。どうぞ。メリアの軍司令5。おお。あ、俺めっちゃミスってるわ。めっちゃミスってるわ、まあいいやちょっとね、お見せできないレベルのミスをしてるわ。マジか。初手をまたね、ちょっと動画を巻き戻してみてほしいんですけど、あれお、これはもしかして、おやおやおや、アダントの天平から、え、嘘だろこれで、はいはいはい、
スタックで警護されることは、はい、どうぞどうぞ、こんぐらいはいいけど、じゃあこれで招集したんで、はい、こいつらに1日カウンター、いや、そいつもね、おかしいよ、やばすぎ、そう気持ちいい、おしまい、ごまだよよ招集の時点で ねガボに、歌って踊れるガボ、ガボってる、ホクホク、ゴーマン、このデッキ、こういうデッキなの、ゴーマン、まずいよ、ゴーマン、まずいね、対象はじゃあ、ロックソドンにします、はい、え、少年、少年を数え始めた、じゃあ、攻撃戦に、はい、攻撃、で、これ、何でも上陸から誘発します、はい、変身して、変身して僕が11点くらって4 4 4 4 4っておしまいです、はい、カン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 、ちょっとね、こっちをね、引きました、これで、はい、はい、やばいです、うん、こちらは聞いて。マリワンダー。おやおやおや。どこ。じゃあ、こちらはハンドがね、こういう感じで。まあ、1ターン目から動き出せる、大目のこっちかな。こっちか。で、まあなんか、2ターン目以降、もう祭りがずっと続くよっていう。なんか1枚でも引くと、可能性はまだありそうな、ハンド動き。キープしよう。はい、戦術。はい。上、はい、お願いします。はい、お願いします。うわー、19。この疾走感ですよ。やっぱね、クリーチャー横にしてね、行きたいよね。やっぱね、速攻クリーチャーの醍醐味これ。そう。じゃあ、口の声、僕。はい。僕じゃない。おしまい。はい、と言わせる。何か考えてください。とりあえず、ここはね、新カード上貴族の、なんとか奔走者赤い呪文を唱えると赤い呪文を唱えると、1日カウンターになっていく、はい、結構化け物みたいな収容、バリ強いよ、バリ強い、バリバリ困らんで、うーん、けっ、おっ、はい、おしまい、はい、相手の動きが鈍い。じゃあ、はい、出して、はい、また、はい、で、ピッ、はい、あ、これ、ほら、3点、3点、痛い、16、6、終了、私、エンドでございます。おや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 、3ターン目がパスはちょっと。これはね、欲張りプランでいくか、ダードライトの体力10、はい、13、おこれは3、はい、おお、でかい、トリノドク、おっ、グロービート攻撃する前にトリノドクなんか、おお、あ、グロービート来て、カウンターが伸びます、はい、ダメージ13、13、スリーロロード、どっちがいいかな、やだ、塚本さんがあまりにも理不尽な二択に心が壊れてしまった、あ、聞いてください、あーす、あーす、あーす、こっちです、セットランドで、はい、そしたらね、もう3万3万足、あー、使ってない方が良かった、12でカウンター乗る、乗るアタック、まあ2で22と、はい、33、5点どころ、じゃあ、ここにな、フラットコロよかったよ、これフラッシュアップもあるね、めちゃ終了、めちゃくちゃやん、はい、ドロー、うわー、よし、待ってない、再活、おじゆえ、エンド、おやこれ別にクリーチャーを展開したところで何もできないことだし、すげえ、9、はい、やばいね、すげえ、4、これがカウンターが、はい、これカウンターってさ
三個以上乗る？三個以上乗る。え？三個以上。三個までだけど、はい、その三個を取り除くと赤が三まで出る。はい。お子さん、オートナイフ、もう。ひろだいるんですか？ひろつけ。気持ちよくなりたいだけかよ。ほら。参りました。じゃあお願いします。はい、お願いします。ということで今度はね、ちょっとお互い劇を変えてデッキチェンジ、デッキチェンジ、はい、予想も新たに、はい、予想も新たに目線ってこと言うとじゃあ、ラッキーキッズが入ってくる。あーお、なんだろう、期待値、期待値、収束シャー、先手おっす、おっす、おっすこれのロケットスタートができて、しかもこのまま走れ巻き場をよし、いけるぞ俺もかなりいいハンドですね、これ 1,2,3 ってロケでもね、なんか、はい、こういう感じでやらせてもらってます顔芸がいいわじゃあよろしくお願いします。1段目、ロケットスタートいけ、おいおいおい、ナノアルナイフと思いきや生川収集か、何やそいつ、こいつはあんたがコントロールして他のクリーチャー一体が戦場にいるか死亡するたび、こいつよりも大きかったらフライチカウンターがどんどん飛んできます。で、フライチカウンターが3個以上置かれてるとトランプルです。え、なんかいろいろ能力ついてるね。そう、とにかく強いってこと、とにかく強いよ。あざまる、お、なんか実験体みたいなクリーチャー、うん、エクスペリメント1みたいなクリーチャー再生がないって、再生がある、あれも使われたからねうわぁ、電池、ただの3人到達で、出た時、パワーが高かったんで、こうなります。はい、攻撃にて、1枚、いやなんせなんせなんせまだ早いでしょ、なんせいや、でも、こいつもね、ブロックされないんで、はい、だブロックされないんで、はい、19です。ダメージレースとは何だった、ははは、ははは、もうこの時点で5点クロックだから、ね、ワロスおっ、なんだ、大丈夫か、ダメージ落ちてんだろマークだー、はい、おっ、なんか出てきたぞ、対象はあ、コンバットの配信忍者のコーナー、はい、タップ、はい、マークだー、クロック、これは確証の方を使います、はい、プラフィッチ、プラフィッチと破壊不能ですね。なるほどね、はい、なんか 100% ストライド、はい、第2メイン、そしてラノレール、おしまい。最近なんかそういう絶対裏目がないバットルみたいなのを、そうね、これね単色でも使えますからね。お、でかい、3-4飛行、一面飛行、はい、終了、でかいぞ、困ったぞー、よし、フルタップだ、カウンターが乗ってんだよこれ、すごい、カウンターが修正じゃないんだよ、ね、バケモンやん、4マナで、おやおや、スタクタヒンバ、はいはいはい、はい、こいつパワーが5なんで、こいつが成長ということは、お、ジンで乗り越えたよ、はい、アタック、はい、4点、はい、4点、気持ちいいよ、じゃあ気持ちになってきたなじゃあ、あ、でも意外とクロックでいいか、5点、はい、13、はい、ダイメージで、はい、はい、9、はい、もう1回10だろ、ダメージレースをしていくしかない、そう、ダメージレースの予想を猿になるしかない、そう、俺ら猿になるしかない、能力を全て失うんだよね、能力を失って0-1になる、社会的非合者になる、そう、そう、ダメージもなく
殴るね、殴るね、殴るね、そうやね、オールアタックでございます。これで4、5、6、7、8、13点、ヒュッヒュッ、はい、そうですね、はい、で、これが早口で、早口で、6、5、4、5点、はい、こちら9、おかしい、おかしい、はい、はい、フロント、はい、おしまいです。ぬむぬむぬむ、これで6点だ、6点だ、7です、7ですね、これ、次ドロー、次ドロー、いけー、うん、うん、うん、5、残り2つだ、うん、これは僕は9です、9、9、9、4、5、6、7、12、13点、見た目死んでる、見た目死んでるね、中毒性はここにある、ふざけんなよおしまいです、めっちゃ低い声出るわそれはね、ちょっと話変わってくる、話変わってくるけど、はい、いや、一回は大丈夫、一回は大丈夫、一回は大丈夫、終了、一回は殴らせてあげる、はい、じゃあ一回殴ろう、はい、じゃあ第2です一般の方さん、これあれ、これあれ、ラップしてマラドして、はい、フロールの森打ち、こいつは出た時にあなたがコントロールしておらず飛行を持つクリーチャー最大1体を対象として墓地にある分パワー修正を受けた後に格闘を行う、はい、切れそうはっはっはっ、おしまい全然楽しくないやこれね終了です、終了、はい、おお。はい、それでは攻撃宣言、あ、じゃあ、はい、はい、はい、どうする、うわー、噛まない、いけー、はい、じゃあ、1、3、2点、2点、はい、13でございます、はい、はい、はい、4、7、はい、無効費のデロックス、おー、新カード、新カード、はい、あいつはさっき言ってた、はい新たな、新たなクロストタイタン、クロストタイタンです、どうぞ、4766の12速銃で呪文、呪文、おかしいなぁ、はい、お、お、いろいろ展開してきたぞ、ブロッカー、ブロッカー、ブロッカー、44、はい、44なのか、はい、あれでロールが無理打ち、
宿根なんでパワーが1個上がって 4点パワー4点と、あーそんなあここ、はい、で攻撃宣言、攻撃こいつも攻撃するか、俺行けそれマスブロだからどっちにしてもこれでこれで8点、はい、はい、ここでございます。はい、生皮収集か、はい、おしまいです。ラス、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 ラスなんか入ってないんだよ。せめて睡眠、5、はい、5、粘りを見せてやる、粘りを見せてやる、ここから粘りを見せられる。はい、はい、はい、2枚目、はい、おいしい。こいつよりもパワーの大きいクリーチャーが出るか死ぬかするとプライスカウンターが乗ってきます。はい、はい、じゃあ攻撃宣言ですが、はい、はい、おっ粘りを見せていけ、粘りを見せるぞ粘りを見せていけ、おっこわおっこわ、ねえねえねえ、うん、3点2 どうぞ。ラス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 、入ってないラス、いやでピアスありがとうございました圧倒的パワー、圧倒的パワー。いやもうね、青タンはやっぱねクリーチャーに触れないのが弱点だから。そうだね。はい、というわけでお送りしたハリラコンバット、いかがだったでしょうか。はい、ちょっとね、今回は単色同士でやらせてもらいましたけど、はい、どうでしたか。あ、なんか思ったよりも全部ちゃんとしたデッキだった、うん、まあ、俺の使った感じで言うと、白タンはパーメントいっぱい並べられるし、それにロクソノンがとか、ロクソノンはすごい召集の忘却の後からそうで、新カードが結構新カードが噛み合ってて、まあ、単色ながらに全然強さを感じましたね。まあ、ミドタンもね、あの相変わらずのね、2ターン目なのね、2ターン目のチャンピオン。あとね、クロールの森内が強かったね。クロールの森内が強かった構築だったら、ライダーとかも落とせる可能性が、ね、可能性が、まあ、僕の使ってたね、やっぱ肩も事故であれしたけど、まあデッキとしては結構強い。でもね、やっぱ遁走者も危険因子も強い。そう、それに、まあ青タンは今僕初めて使ったけど、すごいなんか楽しい、うん、いいデッキ。あの勝つとき本当に気持ちいい勝ち方ですよ。マウントを取れるからですよ。まあ今回は出てなかったけどね、クロタンもね、まあなんていうかシェードとかも、ね、そうそうそう、いるから、まあ、まだまだこれからどうなるのかっていう、はい、まあ、あとね、このデッキにね、ちょい足しでね、色足してね、多色化を図ってもいいし、確かに確かに、そうそうそう、対象はね、2色土地が入らない分、見やすく組めるので、はい、そ、まあ、ぜひこれもね、おすすめということで、で、ここでスタンダードをスタンダードやり込むことによって、なんと、なんと、はい、10月21日にスタンダード神挑戦者決定戦というイベントが、え、あの、唯一防衛をしたそう、唯一ね、岡井俊樹さん最強の神という唯一神当選権をかけたイベントということで、岡井俊樹と対戦できるのは君かもしれないというわけで、まあ今回がここまでということで、はい、はい、どうもありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。Magic